しょうがないよ。しょうがないって言ったら悪いけど、何個も要あるけね。あれはね、ガッて開くやつ。こういうふうに。片側だけガッて開く。いやいや、つながったんやろ。つながってもう初めて来た人はみんなかわいそうにしてあそこをあげようとして、女の人こんなとこもあげてなんけね、あそこであげようとなんとか自分で結構重てえけんこれ。いやでこれはねこの状態じゃあかんのよ。あかんよ。もうくっついてるけど隙間はないけどあかんのよ。ずらさんことには。自分たちも団地のあれでわかるけど、こんなわかるけど、この状態じゃわからない。ずらして開けなあかんのよ。青にかかっての。で入れる時もきっちり上からまっすぐ落とさんと入らんからな。そう。だから掃除する時なんかずらしとって開けてつらいてで閉めていくことずつこうずらしていくんやけどね。このままじゃあかん。プラスアルファこれぐらい